たや皆様お元気でいらっしゃいますか。私たちは元気です。これから酒との手続き報告をいたします。時間はウィキフードをします。フードを読んでください。ねんねいと申します。ねんと呼んでください。どうぞよろしくお願いします。授業が始まる前にみんなで掃除をしました。掃除は毎日の仕事です。先生は私たちに言葉を教えてくれました。友達の誕生日だったので、みんなで誕生日をお祝いしました。授業が終わったら掃除をして、先生に挨拶をしました。そして先生と友達と一緒に霊殿へ行ってそばを食べました。